これでよしっと。もしもし、電話なんて珍しいじゃん、オカリン。つか、さっきのメールって何なん？はい？ダイバージェンスメーター？ああ、何年か前にオカリンが作ったあのよくわかんないガジェットでしょ。もちろん覚えてる。え？あ、うん、そうなん？僕にはいまいちよくわからんけど。わかった、オカリンがそう言うなら調べてみるわ。世界線ね。
一度繰り返します。現在ベルリン市内で大規模な混乱が起きているという情報が入っております。一部では大規模テロによるものだという噂もありますが、現在のところ被害の情報は入ってきておりません。しかしこれに伴い日本政府はドイツへの渡航に関しての注意喚起を行っています。そのため旅行会社にはキャンセルの電話が。なんぞこれ。ご覧のようにこちらベルリンの中心にあるマーケットには大勢の人が押し寄せております。人々は皆ミネラルウォーターや簡易のガスボンベなどを買い占めようと必死です。このような光景はドイツ全土に広まっており、一部地域では暴動も起きているということですが、ドイツ政府の対応は遅れており国民からは批判も。
橋田さん。ありがとう、来てくれて。いや、僕も気になることがあったからね。羽田も鹿児島も空港は大混乱だったよ。ここまでの飛行機も飛ぶのか飛ばないのかギリギリまで分からなくて。そんな状況なのに来てくれて嬉しいよ。感謝してる。ついてきて、みんな待ってる。橋田さん。待ってたよ。遠いところありがとうございます。別に私は待ってなんかなかったんだからね。失礼だろう、フルゴーリー。太郎おじさんが来てくれただけで心強いです。まずは詳しい話を聞かせて。ヤシオ君はロボットの反乱って言ってたけど。お祭りも終わりか。もうちょっと続けばよかったのに。何言っても、2週間もあったんだし十分でしょ。それはそうだけどさ。おい、どうなってんだこれ。あれ、くそ、なんで。どうしたんだろう。行ってみよう。カイ、これってロボットが勝手に動いてる。止めた方がいいんじゃない。いや、そうだけど、あの数はちょっとやそっとじゃ。まずい、みんな離れて。危ない、踏み潰されるぞ。ねえ、誰が動かしてるの。わからないけど、アキちゃん、とりあえず離れよう。でもいいから。なるほど、祭りに出展されてたロボットたちが勝手に動き出したと。出したのは出展されていたロボ
けじゃないんです。ちょうど同じタイミングで島の家庭や工場で使っていた個人所有のロボットたちも一斉に勝手な行動を始めた。動き出したロボットたちはどこに？県道75号線を東へと向かいます。ひとまずロボットたちの動きを停止させる必要があると思ってな。役所や警察や青年団でこの地点にバリケードを作ったんじゃ。それじゃあロボットたちは今。はい、そのバリケードの手前で停止しています。今のうちになんとか回収することはできんの？人間の接近を感知すると威嚇行動に出るんですよ。文字通り種子島中のロボットが一斉に反乱を起こしたっちゅうわけじゃ。ロボットの反乱ね。橋田さんも気づいてるよね。この事態から真っ先に思い浮かぶのは。君島こう。どうしたんですか？それがニュース速報、ベルリンでロボットの反乱起きたって。そんな。ドイツは現在インフラ系統の大規模な混乱が起きていたはずです。まさかそれに加えて。どうやらここで起きている状況とは少し違うようですね。まずいな。どうしたんですか？フランスでも起こり始めたみたい。回収しただろ、上皇。そうですよ。ね、橋田さん。橋田さん、何か知らない？知ってるなら教えてほしい。確かに、あの事件を起こしたあいつのデータは僕が回収して、今もちゃんと保管されてる。今回のこととは関係ないってことで。ただし、あれはダミーだった。どういうこと？この事件を起こしてるのは、やつだ。君島公は、まだ存在してる。現在、ドイツ連邦議会前では対応が遅れている政府に対しての大規模なデモが行われており、このように交通機関が麻痺してしまったパリの街は大混乱となっております。略奪行為などがすでに起き始めているとの話も。ガ
スや水の供給も不安定となっており、パリ市民の間には不安が広がっております。またこの混乱と同時に、フランスのスーパーコンピュータパンゲアへのアクセスが現在不可能になっているとの噂があります。事件との関連性も指摘されておりますが、今現在の状況を考えると調査は困難を極めるものと予想され、今回のこの一連の事件は神の意志を受け実行された正義の鉄槌であるという犯行声明を過激派組織 IDSSA が動画サイトにアップしました。ですがこれは事件に便乗しただけのフェイクの可能性が高く、現在のところ首相をはじめ政府首脳による会見などは一切行われておらず、ドイツのギュンター政府報道官に近い筋からラーダー首相との連絡が取れなくなっているとの未確認情報が。世界ランキングでも上位に入るビーツダイント、これはスイスにあるスーパーコンピュータですが、何者かの手による不正なアクセスがあったと。大変なことになってきたね。フランスだけじゃなくスイスまでなんて。これだけの短時間でここまでの事件を起こすのはかなり大掛かりな組織でなければ無理だ。だが今のところ私のところにそのような情報は来ていない。組織的な犯罪じゃないとなると、よほどの技術者が数人集まっても起こせるものじゃないわ。できるとすれば高度な AI。 やっぱり君島コウが。他に同じような高度な AI が存在するという可能性は。僕の知り合いに AI の研究をしている人がいるんだけどさ。彼女によれば、これほどまでのことを起こせる AI が存在するなんて話は聞いたことがないって。さっき見せてもらった写真のことを考えると、これはもう君島コウで決まりでしょう。君島コウ。でもこれが君島コウの仕業として目的は何なんだろう。問題はそこなんだよね。今起きているのはスパコンのハッキングと、それからインフラ系統の混乱。その中でも僕はスパコンに注目すべきだと思ってる。彼はなぜスパコンなんかをハッキングしているのか。彼のメリットになる何かがあるということですね。人類牧場化計画、それしかないんじゃないかな。でしょ、ミサネ。ヤシオ君はなんでそう思う？この前の祭りの件があるから。いくら劣化コピーとかいえ、君島候補との周到な人間がただの遊びであんなゲームみたいな騒動を起こすとは考えづらいっていうか。ふむ。
この間の祭りでの騒動もあくまで実験の一つだったと。一部のエリート層が人類を支配するにしても、支配される人間に言うことを聞かせなきゃいけないわけでさ。人に幻覚を見せられるってことは、脳に直接メッセージを送れるってことでしょ。繰り返し強いメッセージを送り続けていれば、受け取る側の思考を支配することだってできるんじゃないかなって。単純に言っちゃえば洗脳だよね。でもさ、人類牧場化計画を行うためには人口を減らす必要があるはずでしょ。今のところその兆候は見られない。そのためにスパコンをハッキングしたとかさ。人口を今の状態で保っても効率よく支配できるようにするために。って言ってもスパコンで何ができるのか俺いまいちよく分かってないんだけどね。とにかくそれくらいすごいコンピューターがあれば、人口を減らすなんて労力を使わなくても効率よく人類を洗脳して支配する方法があるんじゃないかなんて。それに一旦支配さえできちゃえば人口のコントロールなんて簡単でしょ。多ければ減らせばいいし、少なければ増やせばいいんだからさ。ヤシオカイトの言うように、君島公が人類牧場化計画を企んでいる可能性は大いにあると私も考える。実際今回の事件への各国政府の対応は遅れに遅れている。ほぼ対応できていないと言っていい。そもそも一部の首脳は昨日から一度も公の場所に姿を現していない。この緊急事態にもかかわらずだ。海外の SNS やネット掲示板にはヨーロッパ各国の首脳陣が洗脳されている可能性を指摘する声も出てきている。実際に奴は半年前ブラックホール爆弾を爆発させようとしていたわけですからね。それくらいのこと平気でやりかねません。仮に君島公の狙いが人類牧場化計画にあるとして、果たしてそれだけなんだろうか。他にも目的があるってこと？確かに人口を減らすことなく支配できればそれに越したことはないだろうけどさ、仮に世界中の人間を洗脳するのが目的だとして、そんなことのためにあの男が世界中のスパコンをハッキングするかね。もちろん人類牧場化計画も目的の一つかもしらんけど、それはあくまでも混乱を起こすためみたいな、もっと大それたことを考えてそうな気がするんだよね。人類を支配することよりも大それたこと、そんなことがありますか？シンギュラリティ。やっぱりそうなるよね。何それ？技術的特異点。一般的にはそう言われているわ。ごめん、よくわからない。人工知能が人間の知能を追い抜くことで加速度的な技術進化を促し、文明が爆発的に進化するきっかけとなる、その特異点のことよ。人工知能が人間を超えるとどうなるの？
それこそ人工知能によって人間が支配される世界が来るかもしれない。人間は不要な存在だと判断すれば滅ぼそうとしてくるかもしれない。そういうのは付随的な要素であって、君島浩自身はあくまでも可能性を追求したいだけなんじゃねって僕は思うけど。人間としてではなく AI になってしまったからこそ目指せる可能性、人を超える存在になる、それこそが本来の目的だと考える方が確かにあの男らしいわね。現在ベルリン市内では相次ぐ混乱の中、一部で暴動も起きており、我々は神の代理人としてさらなる鉄槌を下すものとし、ロンドン、ローマ、マドリッドへの制裁を。各国政府が機能していない事実について、世界同時多発テロによる誘拐や暗殺といった憶測が流れ、情報は錯綜したまま、ついに神は我々人類に対して怒りの矢を降り注ぐ決断をなされた。この終末の時、救われるのは唯一我が教えを守りし者のみである。しかしまだ遅くはない。これまでの罪を悔い改め、教義を受け入れる者は皆、この混乱により株価は大きく値を下げ、世界的な恐慌に発展する可能性も。通常洗脳を行うにはある程度の時間がかかるわけです。脳に直接刺激を与えるなどしなければ短時間に洗脳することは不可能と考えてもらってよろしいかと。羽田空港、成田空港ともにヨーロッパへの国際便は全て欠航となっており、空港に詰めかけた人たちの怒りの声が。パリの街では各所で暴動が起きている。しかしながら政府からは特段非常事態宣言すら出ておらず、こちらが欧州派活性オーロラ調査プログラム、通称ハープと強い電磁波を発生させる装置です。一部では洗脳装置ではないかともささやかれておりまして、私のアメリカの基準でペンタゴンにいる人間から、どうやらハープがすでにハッキングされ乗っ取られたとの話が。ご覧のように現在ジュネーブやチューリッヒなどの都市ではロボットが勝手に動き回る現象が起きており、今新たなニュースが入りました。中国です。今度は中国の北京を中心に同様の暴動が発生したとのことです。交通機関の混乱と、それから一部のロボットが制御不能との情報も入ってきております。まだ防ぐ方法はあるはず。だから頼む。みんなの力を貸してほしい。当たり前じゃん。そのためにうちらも来たんだからさ。私たちに何ができるかわからないけど、お手伝いできることがあれば何でも言ってください。次こそ君島コート決着をつけましょう。
しょうがないにゃ。やろう、橋田さん。みんな。いい子たちでしょ。マエタンがほとんど東京に帰ってこないのもわかる気がする。お父さんにはいつも文句言われてますけど、この夏種子島に来て正解だったわ。だってこうしてここで君たちに会えたんだからさ。橋田さん、さすがにちょっと臭すぎない？それたまには一緒。そんじゃ改めてここに君島港対策会議を開く。みんな協力してくれ。はい。問題は奴がどこに潜んでいるかだ。何よりもまずそれがわからないことにはさすがにどうにもできない。君島港の潜んでいそうな場所か。その今回も種子島にいるってことはないんでしょうか。考えられなくはないけど可能性は低いだろうね。とにかくスパコンからの足取りをたどれるかどうか試してみるわ。できるんですか？やってみないとわからんね。直近でハッキングされたのは中国の TH2 です。オーケードーキー。ねえ、ハッキングってそんなノートパソコンでできるの？この PC 見た目は普通と変わらんけど、スペック自体はかなりマシマシになってるから。でももうすぐ尻尾の先くらいはつかめそうな気が。あー、くそー、ダメだった。くそー、あとちょっとだったのに。ありがとう。それまだある？あるならくれない？3人ならちょっと席外すって。家のこととかいろいろあるんじゃないか。そっか。
かして橋田さんのお子さんですか？その通り。かわゆすの。わあ、すずちゃん大きくなりましたね。でしょ、今度会いに来てよ。はい、ぜひ。よし、もう一度頑張りするか。頑張るのはいいけど、このまま同じことを繰り返しても時間を浪費するだけだよな。確かにそうかもしれないけど、でも他にアプローチの仕方ある？それは…そういや、そもそも世界中でロボットが好き勝手に動いてる理由は何だろう？それは混乱させるため。じゃあこの島のロボットは？え？考えてみりゃ、事件が起きてるのって全部世界の主要都市ばっかじゃん。それなのに、なんで種子島のロボットまでが勝手に動き出してんだろう？ロボットたちが止まってる道あるしよ。県道75号線だっけ？その道をそのまま進むとどこへ出るん？またての岩屋があって、その先にはゴルフ場がありますね。その道をさらに南下すると増田に出ます。増田。あ、まさか宇宙通信所。宇宙通信所。増田には通信所があるんです。人工衛星やロケットとデータをやり取りするための施設で。それだ。どういうこと？詳しく。君島港はすでに地球上には存在していないのかも。もう死んでるってこと？そうじゃない。奴は宇宙にいるのかもしれない。それにしても全然動かねえな。気を抜くなよ。いつ動き出すか分かんねえぞ。ちょっと近づいて様子見てくる。あ、おい、気をつけろよ。
充電が終わったってことかよ。こいつらバリケードを壊そうとしてやがる。マジかよ。情けないが、今回も頼るしかねえな、あいつらに。頼むぞ、ジュータネロボ部。宇宙にいるっていうのはどういうことですか？おそらく人工衛星とかじゃないかと思う。人工衛星？ナエタン、人工衛星って今宇宙に何機上がってるんだっけ？約8000機と言われてます。8000機？仮に君島港がその中のどこかにいるんだとすると、探すだけで膨大な時間がかかる。おそらくはロシアの軍事気象衛星でしょ。え、なんでわかるん？オールドロシアンミリタリーサテライト、アウトオブコントロール。この騒動が起きる少し前からロシアの古い軍事気象衛星が制御不能になっていたらしい。なるほど、軍事気象衛星か。都市伝説じゃ気象兵器としての能力を持っているとも言われてるんだよね。そいつの可能性が高そうだ。ありがとう、さすが沢田健。じゃあ君島港はその軍事気象衛星から地上にあるスパコンをハッキングしたり、世界中を混乱に陥れたりしてるってことか。そのための窓口とされるのが世界各地にある宇宙通信所ということになるわね。私としたことがそんなことにも気づかないなんて。ミッチーからだ。もしもし、ミッチー？大変だ、ヤシオ。ロボットたちがバリケードを突破した。それでロボットたちはどっちに？南下だ。75号線を海岸沿いにそのまま南下してる。やっぱりマスダへ。私、マスダに連絡してみます。あ、もしもし、天王寺です。桜木所長ですか？今、システムダウン。はい、はい、
ほとんどの機器がおかしく。おお、みんな集まってるな。ロボットたちがまた動き始めたことは聞いとるか。はい、たった今ミッチーから連絡が。それと中種や島間港のロボットたちも制御不能になった。一丸となって北上を始めとる。ロボットたちはマスダで何をするつもりなんだ。通信所の破壊。いや、多分君島港はいくつもある宇宙通信所の中から地球上とのホットラインの一つとしてマスダを使ってる。そこを自ら壊すつもりはないはずだよ。どうするつもりか詳しく。通信所の選挙、その一択でしょう。マスダにいる職員たちを今すぐ退避させた方がいいかも。システムがダウンしているのであれば復旧が最優先。このままでは君島港に好き放題使われることになってしまう。でもさ、北と南から押し寄せるロボットがあそこに集結したら外へ出ることすらできなくなるんじゃ。とはいえ我々が君島港にアクセスできる道はあそこだけなんですよ。もし退避させずに犠牲が出たら。あのロボットたちが人を殺すと。可能性はゼロじゃない。昨年の東京での騒動ではロボットによる死者数はゼロでした。まあそうなんだけど。ロボットに占拠されてしまった後で取り戻す手だとは今のところありません。もし人類牧場化計画が遂行されれば犠牲はそれだけでは済まない。所長、ちょっと待って、桜木所長。どうして。切れました。ロボットたちが向かっていることを所長に報告したんですけど、そうしたらシステム復旧のために増田の桜木所長ともう一人技術者が二人だけ残るって。他の職員の人たちはこれから避難するそうです。私これから増田に行ってみます。落ち着け。今から一人で行ってもどうすることもできない。でも二人だけで建物の中に隠れていれば見つからない可能性もある。システム復旧の期待も持てる。今は頑張ってもらうしかないね。ナイタン、その二人のことは必ず助けに行こう。はい。さあ、それじゃあ僕らがどうすればいいのか考えよう。まずはそれからだ。そうだね、大丈夫。橋田さんと俺たちが協力すればできるよ、きっと。
君島公の狙いはこの混乱に乗じてシンギュラリティに到達することだと思われる。で、それに先立ってか、あるいは同時かは分からんけど、人類牧場化計画も遂行するつもりかもしれない。今の僕らがやるべきことは一つ、君島公がシンギュラリティに達する前にあいつを止めること、それしかない。奴が軍事気象衛星にいるとすれば、僕らがアクセスする方法は一つだけ、マスダの施設からしかない。あそこに集結しつつあるロボットたちを突破する方法は後から考えるとして、仮に通信所から接触できたとして、肝心の君島公をどうやって倒すかが問題だよね。軍事気象衛星を物理的に破壊できないかな。物理的にって可能なの？沢田君、どう？わかりました。当たってみましょう。ただし確約はできません。そうか、橋田さんは別の方法を考えてください。オキドキ。他に考えられる手は、前回みたいにアンチウイルスを打ち込む。あの男のことだから、前と同じ手が通じるかどうか。今にもシンギュラリティに至ろうとしてるような相手だ。普通の抑止プログラムでは対抗できないと考えた方がいいと思われ。ここロンドンのピカデリーサーカスでは、すでにほとんどの商店のガラスが割られ、商品が奪われる事態に。すべての原因がロボットにあるとしたボートにより、多くのロボットが破壊される事態に至っており、マスダの職員は残った2人を除いてみんな避難できたそうです。そっか。ですが、通信所の敷地内にすでにロボットたちが入り込んできているみたいで、占拠されるのも時間の問題かと。橋田さん、これを。アメリカのスーパーコンピュータタイタンとセコイアもほぼ同時にジャックされたとの情報が。それとどうやら日本のケイも。Thank you.
見てください、公共交通機関は全線運転見合わせとなりました。新宿駅では大きな混乱が起きており、非常に危険な状態です。現在再開の目処は立っておりません。またバスやタクシーの乗り場にも多くの人が列をなしており、多数の帰宅困難者が出る恐れがあると思われます。首都圏近郊のスーパーでは飲料水や携帯用のガスボンベだけでなく、食料品などの品切れも多く見られ、人々は不安の声を上げております。しかしながら、この混乱の最中、政府からは何の声明も出ておらず、電話してあげて。え？奥さんやお子さん心配でしょ。ありがとう。できるだけ外には出ないように。こっちは大丈夫。ありがとう。どうでした？今のところは大丈夫だって。そうですか、よかった。商店は襲われ、町のあちこちからは煙が上っております。ですね。橋田さん。どうだった？ダメです。やはりどの国も上層部が混乱していて、とてもじゃないがまともな話ができる状態じゃない。そっか。オカリンからだ。え？オカリンおじさんはなんと。やっぱりオカリンたちも今回のことは君島公がシンギュラリティに到達するために行っているって。現在起きていることを考えると、敵は一筋縄ではいかない。対抗できるとしたら、その方法は。対抗できるとしたら、その方法はすでにお前にも分かっているはずだ。案ずるな、お前はきっと間違ってはいない。なぜならお前は俺が最も信頼を置くスーパーハッカーなのだから。そしてお前には仲間がいる。我らがラボメンという強い仲間たちが。そしてきっと今周りにいるであろう新たな仲間が、お
前はお前にできることをやれ。俺たちみんなが喜んで力を貸そう。マイフェイバリットライトアーム、橋田イタル。お前ならできる。と、中二病を打つ。行くかどうかは分からない。でもおそらく今の君島公に対抗するにはこの方法しかないと僕は思う。これはとても危険な戦いになる。だから無理強いはできない。それでももしお願いできるなら。もちろん。作戦について説明するよ。そうだけど、正直かなり高いハードルだよね、それ。まずは。アンチ君島港プログラムアンタレスだが、これはフラウタに頼むしかない。しょうがないにゃ。でも AI なんて専門外ですし、お寿司。それについては AI の専門家と連携を取って作成してもらう。ヒア城真帆女子って言うんだけどね、アメリカにいる。やるしかないわね。君島港に接触するためのハッキングは僕が受け持つ。問題はどうやって増田に接近するかだけど。危険なことを。でも他に方法なんて。方法ならあるよ。アキタン、それにスバル級にジュンタンも。アキちゃん、方法って？ロボットたちを誘導して増田の施設への道を開けばいいんだよね。目には目を、歯には歯を、ロボットにはロボットを、です。何言ってんの、島のロボットはほとんどが。違うよ、君島港の管理下に入っちゃったロボットはオンラインで操作されるものだけ。オンラインに接続されていないものは操られていない。そっか、スーパーガンツクワン。せめてもう一体くらいあれば。使えるロボットはもう一体あるよ。カミナギがね。
髪なぎってなんぞ。爪なぎじゃなくて。無人の髪なぎが装着されてたんだ。それを使うの。オンラインには繋がってないの？ええ、先日の戦いで通信機能が破壊されたようです。そのおかげで君島港の管理下に置かれずに済んでいたんです。だけどさ、スーパーガンツクワンも神凪もどっちも壊れてる。まともに動かせる？それについては心配ねえ。ドク、父さん。アキホたちから連絡をもらってね。スーパーガンツクワンも神凪ももうじき中種の旧空港に到着する頃だ。もしかしたら必要になるかもしれないと思ってね。半年前に一度こういうのを経験してるから。スーパーガンツクマンはすでにスバルによって大方の手配も終わってる。新しいパイルバンカーも用意した。というかスペアとして随分前から用意しておいた。問題は神なぎだな。恥ずかしい話、神凪については我々の力だけではない。沢田さん、あの神凪を修理するために力をお貸しいただけますか？ええ、もちろんです。やるね、アキちゃん。スバル君に純ちゃんもこっそり動いてたなんてさ。こういうことするんなら一言言ってくれればいいのに。だってねえ、今自分にできることをしなきゃって思って。先導を多くしてですよ。皆さんは今後のことを考える必要があったでしょう。それを邪魔するくらいなら勝手に動いた方がいいと判断したんです。橋田さん、決まりだね。突入にはスーパーガンツクワンと神凪を使おう。うん、了解。スーパーガンツクワンには俺が乗る。神凪はミサネ、大丈夫？入院生活には飽き飽きしていたところよ。第一、こんな時に黙って見ていられるわけがないでしょ。それにこの島で神凪を操縦できる人間は私しかいないから。待って、神凪にはうちが乗る。え？うちが神凪に乗る。うちがカイと一緒に戦う。アキちゃん、乗る分には問題ない。あれは搭乗者の身長や体型を感知して自動的にフィットする形になっている。あくまでも乗る分にはの話だが。神凪の操縦は誰でもできるものじゃないわ。高度な訓練が必要よ。しかも長い時間をかけてね。秋には無理よ。やってみなきゃわからないじゃん。うち知ってるよ。お姉ちゃん平気そうな顔してるけど本当は半年前の戦いの傷癒えてないよね。あ、もうあれに乗れる体じゃない。そうでしょ？
それにカイ言ったよね、ずっとうちのそばにいるって。それはうちだって同じ。カイが戦ってる時にただ見てるなんてもう嫌。ただ頑張れって声をかけてるだけなんて、そんなの嫌なの。だからお願い、うちに戦わせて。アキタン、あのさ、残された時間は12時間もない。寝る時間はないわよ。できるの？できるの、アキ？できる。体への負担だってあなたが思っている以上にきついわよ。それでもやるの？やる！うちはやる！カイと一緒にカイの隣で戦う！お姉ちゃん、ついてきなさい。言っておくけど、手加減はしないわよ。分かってる。いいんですか？知ってるでしょ、ああなったらアキちゃんは止められないって。確かに。それに隣で戦いたいってのは俺も一緒だしね。はいはい、我々も準備にかかりましょう。さてと、それじゃ俺も手伝いよ。あ、ちょい待ち、ヤシオ君にはもう一つ重大な任務があるんだ。任務？スーパーガンツクワンの操縦以外に？そういうこと。これはヤシオキュンにしかできないことなんだよね。俺にしか？通信所に集結しているロボットは大小合わせて200体以上に上ります。その中の多くは等身大のものです。今回のオペレーションで中心となるのはマスダの施設にたどり着くための道を作ること。やるべきことはロボットの妨害を重量で強引に押しのけて蹴散らすだけで十分です。なので下半身部分を中心に強化しましょう。足の装甲を厚くするか、鉄板貼り付けるよりはカウキャッチャーを作って取り付けた方が早そうだ。なるほど、それでいきましょう。ただ問題なのは、同時により小さなロボットを相手にした際の機動力も必要となることでしょうか。蹴散らすだけでは相手を転ばせるのがせいぜいです。すぐに立ち上がってまた迫ってくる。そりゃ困ったな、装甲が厚くなるとどうしても足回りが悪くなっちまう。ギアをつけるというのはどうでしょうか。ギアだ。ええ、ギアを切り替えてスピード重視とトルク重視を選べるようにするんです。おお、なるほど。小さいやつにはスピードで、大きめの相手が取り付いた時にはパワーで押し切るってわけか。はい、二段変速でも十分対応できるかと。分かってるとは思うが、そいつは結構な改造になるぜ。僕だってこんな無茶、皆さん相手じゃなければ言いませんよ。ふっ、嫌がるな。ロボット部長らしくなってきたじゃねえか。そこまで言われちゃやるしかねえってもんだなあ。
所長、ここなんですが。ん？モーター周りが思った以上に熱を持つみたいで、下手をすると他に影響が出る可能性が。ふん、そこはサーマルブランケットを使いましょう。いいんですか？これ以上重量が増えると、カミナギの最大の特徴である機動性が失われます。カミナギに与えられた役目は、あくまでも敵を攪乱して、橋田さんたちが施設内にたどり着けるようにすることです。それに、設計図を見る限り、その部分は他から荷重が加わることはないはず。サーマルブランケットだけでも機体は耐えられるはずです。それでよろしいですよね？所長、何かありましたか？どうしたんですか？いや、あまりに的確な指示だったもので少し驚いたんだが、さすがは JAXA だな。はい、それに秋穂ちゃんと美咲さんのお父さんですから。血は争えないというやつか。こっち、ご飯炊けました。それじゃあ、愛理さんもおにぎり作るのを手伝ってくれるかな？はい。大丈夫？眠くない？仮眠とってもいいからね。平気です。それにこんな時に自分だけ寝てなんていられないです。それよりジュンナさんのお家、増田の方ですよね。ご家族は大丈夫なんですか？うん、お父さんも弟たちもちゃんと避難したって。そうですか、よかったです。自分たちで増田を取り返すって息巻いてて、説得するの大変だった。いくら空手やってるからってロボットを相手にするのは無茶だよね。私も他のみんなみたいに役に立てればいいんだけど。それを言うなら私もです。ほら、魚が焼けた。こいつも具にしなさい。腹が減ってる。こうやって握り飯を作ってくれるのも立派に役に立っているはずだ。そうですね、ありがとうございます。それにしても、そのなんだ、家の中に女の子がいると随分と明るくなるな。うちはスバルだけだから。はあ。ところで大徳さんだったか？はい。うちのスバルのこと、そのどう思う？日高くんですか？頭もいいし真面目だしいい子だと思います。ああ、いや、そういうことではなくて。以前怪我をさせたことですか？本当にごめんなさい。私、償うためなら何だってします。いや、それももうよくてだな。すまない、何でもない、忘れてくれ。ダメ、右手と左手が同じ動きになってる。分かってる、分かってるんだけど。言い訳する暇があるなら集中しなさい。なんだなんだ一体。ミッチ、戻ってたんだ。まあな、それより俺は何やってんだ？特訓だよ。
最新のロボットの操縦にしちゃ随分と穴頃だな。しょうがないよ、救護士だよ。声かけてやらなくて。今俺が言ってもキマチルだけでしょ。それに、うん、見てよ、楽しそうでしょ。楽しそう？ほらどうしたの、全然できてないわよ。そうか、うん、二人ともすごく楽しそうだよ。わらだ。つか、こんな短時間じゃ無理だろ、上皇。パンダでも尻尾巻いて逃げ出すレベル。物作るってレベルじゃねえぞ。だがそれがいい。あのさ、フランカ、マホタンとの連携はうまく取れてる？多分大丈夫だと思う。多分時々こっちの言ってることが意味不明。ああ。でもさすがは AI のプロフェッショナル。てか考えてみれば、ヒア上司が自分で組めばいいんじゃね。マホタンはあくまで脳科学者であってプログラマーじゃないからね。しかもバグがあったりした時の修正にも時間かかるし。というわけで、こっちで組める人間が組んだ方がいい。ですよね。まあ、言ってみただけですし、お寿司。それに、私もロボ部の部員ですし、みんな頑張ってるのに、いつやるの？今でしょ！的な。へえ、フラウタンもそんな風に思うんだ。やっぱ今のなし、聞かなかったことにしてくれ。メンズ、ところで橋田氏、それ何してる？ちょっとね、役に立つかどうかは分からんけど、通信所に突入する際必要かなって思ってさ。こっちはオッケーだぜ。
こちらも準備できましたよ。ただいま、2020年9月4日午前7時前、天気は良好ですね。すみません、調整に手間取ってギリギリになりました。いや、どうせ早く行ったところでタイミング見なきゃいけないわけだしさ、向こうでロボットに囲まれたまま待機するよりはいいんじゃね。そうそう、それにその分バッチリ調整してくれたんでしょ。そこに関しては胸を張ってうなずけます。だったらいいじゃない。じゃ、作戦参加するみんなは集まって説明するよ。あれ、アキちゃんは？少し待って、今着替えさせているから。着替え？お待たせしました。アキちゃん、それ…あんまりジロジロ見ないでよ。結構恥ずかしいんだけど。アキタンがピチピチのパイロットスーツ姿に。ピチピチって言わないでよ。っていうか、ピチピチじゃないし、サイズ合ってないし。シャキッとしなさい、アキ。でも…朝からいいものを見させてもらった。ちょっと、写真撮っていい？ダメ。ほら、橋田さん、みんなも早く打ち合わせ始めよう。野獣キュンだって、もっと見てたいんじゃないの？じゃなくて、みんながジロジロ見るからアキちゃんが困ってるでしょ。よし、それじゃあ改めて作戦を説明するよ。ちなみに作戦名はオペレーション、あ、いや、なんでもない。僕たちはここから県道75号線を北上、そのまま東へと進んで、まっすぐに増田へと向かう。使う車両は4台。スーパーガンツクワンを乗せたトレーラーはドクが運転で整備班が同乗。神凪を乗せたトレーラーは沢田キュンが運転で三崎城とアイリタンが同乗して、スーパーガンツクワンへの電源供給用の軽トラは、あ、軽トラじゃなくてサンダーエンペラーって名前なんですよ。これ豆知識です。ん？なんて？サンダーエンペラー。サンダーエンペラー号は運転手としてミッチー氏、レーザー銃座担当として、ジュンタンが同乗。突入班が乗る車はナイタンの運転で、僕とブラウタンが乗り込む。で、スバルキュンにはスーパーガンツクワンと神凪の指揮を取ってもらうために原付で単独行動。行ける？はい。マスダまでの時間は運搬用のトレーラーがあんまスピード出せないことを考えて、およそ1時間を見てる。0800通信所の手前100メートルに到着。そこで突入のための準備をする。
作戦開始を08:20とするため、準備に当てられる時間は20分しかない。それまでにスーパーガンツクワンと神投げを起動、リフトオフして準備を終わらせてほしい。へっ、20分もありゃ十分よ。その先の突入組は3班。まずはスーパーガンツクワンとサンダーエンペラー号の A 班。進行速度が遅い分、正面から中央突破で道を開いてほしい。了解。 B 班は神凪、機動力を生かしてあちこち動き回ってロボットたちをおびき出して。うん、ほぼ単独での戦闘になると思う。気をつけて。そのために特訓したんだもん。大丈夫。マスダの入り口は2カ所あるけど、スペースの都合上突入は正門側からになる。マスダの敷地内に集結したロボットの数はおよそ300から400、ほとんどが等身大ロボットだけど、一体厄介なのがいる。スピードスタックだ。前行は神凪より高い。アキタン、スピードスタックとはまともにやり合わないこと。道を作れさえすればいいんだから。分かった。通信所突入組である C 班は僕とナエタ、それからフランタンの3人、そしてヤシオキュン。C 班は A 班と B 班がロボットの群れを蹴散らして作ってくれた道を通って施設内に突入。そのまま通信施設のある第一観測塔へ向かう。ヤシオキュンはスーパーガンツクワンを乗り捨てて、そこで僕たちと合流して、塔内潜入後は2階奥にあるコントロールルームから目的の軍事気象衛星にアクセスする。ナエタン、マスダの施設に残った所長さんたちがシステム復旧を頑張ってくれてるはずだけど、どうなってる？まだ復旧はできていないと。それと施設内にもロボットが入り込んできているようです。僕らがたどり着くまでに復旧できてるのを祈るしかないね。0900ぴったりのタイミングで対象の軍事気象衛星にアンタレスを打ち込む。以上が僕たちの作戦だ。やはり問題は時間ですね。仮に突入に15分かかったとして、残された時間も15分中。その間に衛星にあるコンピューターに侵入して君島港にアンタレスを打ち込まなければならない。どうせ目的の軍事衛星にアクセス可能な時間は15、6分くらいしかないよね、ナエタ。君島港が潜んでいると思われる衛星は低軌道上を周回していまして、低軌道を周回する衛星はその高度の低さから通信範囲が限られているんです。なのでアクセスできる時間が短くて、普通なら複数の通信所を使って情報のやり取りをするんです。マスダの宇宙通信所から九段の衛星にアクセスできるのは0845から0901まで16分間だけです。
できんのかい？当たり前ですよね、ダルおじさん。僕を誰だと思ってるの？ダルザスーパーハッカーだぜ。そんくらい朝飯前だお。みんなにはこいつを渡しとくお。これは EMP 装置。 EMP？ なんですかそれ。電磁パルスを発生させる装置。半導体や電子回路なんかにダメージを与えて使えなくすることができるんよ。これ、ここを押して投げると半径1メートル内に EMP パルスを放射してロボットを数秒間くらいは足止めできるようになる。数秒間ですか？この装置の小ささだと OS を再起動させるぐらいしかできないと思われ、最近の太陽嵐ラッシュのせいでほとんどのロボットには電磁波対策が施されてるからね。まあでも、ないよりはあった方がいいってことで。いつの間にこんなものを。ん？昨夜の間にね。名前は大層に聞こえるけど、実は作るのはそう大変でもないのだぜ。半導体や電子回路に作用するって。だから PC 持ってる僕とフラウタンは使えない。もしかしてそんな危ねえものを私の部屋で作っていたと。そう、そういうことになりますね。てめえは俺を怒らせた。よし、それじゃあヤシオキュン、僕たちも準備を。橋田さん、カイ、出発前にちょっといいかしら。え？ミサネ。さてと、ところでミソネ、いいの？いいって何が？例のことアキちゃんに言わなくても。あの子は神凪のことで手一杯だから、今は余計な心配をさせたくないわ。それじゃ私は秋を見てくるから、カイも早く準備しなさい。了解。シークエンス開始。
ハブコントロール。システムオールグリーン、エネルギー値正常、前回の動力伝達異常なし。旧大点ってところね。やはり予定通り正面玄関から突破するしかなさそうですね。無事に帰ってきてくださいね。スーパーガンツクワンは準備完了。みんなは準備？はい。ベネ。何してるの、アキ。もたもたしてる時間はないわよ。だってお姉ちゃんのスーツちょっとブカブカですぐずれてくるんだもん。まったく、少しは成長したかと思ったけど、体型はまだまだお子様ね。もう、うちだって気にしてるのに。二人とも、兄弟喧嘩は帰ってからやってよ。ナンセンス。そんじゃ、世界を救いに行こう。スーパーガンツクワン。神凪。行きます。よろしく頼むよ、スーパーガンツクワン。よし、いい子だ。よく見えるよ。以前と大違いだ。こりゃそうでしょ。動かなかったら終わりだな。
アキちゃんさ、分かってるよ。確かに前にミサネーはそいつを自由に操ってた。今この時、そいつで世界を救う役目を背負っているのはアキちゃんだよ。ただし、くれぐれも無茶はしないこと。最近はあんまりないらしいけど、発作を起こす可能性はあるんだから。やばいと思ったらすぐに戦線を離脱して逃げるのもまた戦術の一つだよ。よし、アキちゃん、ゴー濃厚判断は？最終判断は、ゴー！了解！よけー！ファイルバンカThank you.
瀬ノ宮先輩。八潮先輩、今です。そのまま前進してください。スーパーガンツクワン、大丈夫そうだな。あと少し。先輩、大徳先輩、気をつけてください。くそ。頑張れ、カンツクちゃん。大徳先輩！大徳先輩！日高君！大丈夫ですか？大徳先輩！うん、今のは日高君が？はい、声を上げても聞こえなかったようなので、ああする以外になく。ここは無防備なので危ないとは思っていたんです。これからここの守りは僕が固めるので、大徳先輩はエネルギー供給に集中してください。ありがとう。日高君、伏せて。ごめんね、大丈夫？いえ、助かりました。ありがとうございます。ううん、お互い様だから。
大徳先輩の背中は僕が守りますから。ホス！スバルさん、ジュナさん、私にできること。おおい、ジョーちゃん、危ねえぞ。わっ、アイリちゃん、どうしたん？私も行きます。え、でも、ちょ、な、スバルさんがサンダーエンペラー号に行ってしまったので、俯瞰で状況を見る役が必要ですよね。あ、ナエさん、準備はできていますか？いつでもどうぞ。今です。はい。やれだぜ。ありがとうございます。ニフフ、アイリちゃんの肌、あったかいなに。ナエさん、そこを右です。右？でも、観測塔は茂みの左手にロボットの一群がいます。右から回り込まない。
ミサネーがスーパーガンツクワンに。ええ、カイが橋田さんたちと合流した後も操縦する人間が必要でしょ。でもミサネ、体が。平気よ。神投げは難しくてもスーパーガンツクワンなら少しの時間ぐらい動かせる。でもミサネ、スーパーガンツクワンの操縦なんてしたことないのに。カイ、私を誰だと思ってるの？シュータネロボ部の設立者にしてガンツクプロジェクトの発案者。その私がこの状況でおとなしくしていられるわけないでしょ。原付を使ってください。分かった。さあ久しぶりに暴れましょうか。ちゃんとついてきなさいよミッチー。ああ学生時代の悪夢がよみがえるぜ。チキシャー。足止めできるはず。さあ行こう。コントロールルームは上です。桜木所長たちもそこにいるはず。ところでさ、俺よく分かってないんだけど、なんでアンタレスを打ち込むのにあのタイミングじゃないとダメなの？それはアンタレスが姫島港の進化を逆手に取ったプログラムだからですよ。進化を逆手に？シンギュラリティを突破したら姫島港は無敵。何しても無駄。アンチウイルスを打ち込んで抜っ殺してもその瞬間に複製を作って生き返る。 でもシンギュラリティに到達するまさにその瞬間ならまだ無敵じゃない。その瞬間にウイルスを打ち込めばウイルスもやつの一部として以後複製され続けるわけ。
死ぬってことになる。なるほどね。なんとなく分かったような気もするかな。とにかくアンタレスを打ち込むためにはシンギュラリティを突破する瞬間じゃないとダメで、だからヤシオ先輩の力が必要ってことで OK。 OK。 まあ骨の折れる仕事ではあったけど、橋出しの窮地の中という AI の専門家のおかげで なんとか完成までこぎつけることはできた。私偉い。コナちゃんは偉いよ。じゃあその努力に報いるためにも先を急がないとね。おう。大丈夫ですか？先に進んじゃってごめんなさい。な、ナエ様。よく守りきってくれましたね、それ。すごいです。怪我は？みんな先に行っちゃってごめん。ほら行こう。
しむ。やってみる。ゼノミア・アギホ、行きます。
頑張れ。アンクル。今の踏み込みはまあまあ良かったわ、アキ。お姉ちゃん、体痛むの？平気よ。それに今はもう少しこうして戦っていたいのよ、アキと一緒に。お姉ちゃん、ほらまだもう一頑張りするわよ。私が安心して戦えるようにね。わかった。行こう、お姉ちゃん。いや、天王寺君、ロボ部の皆さん、待っていたよ。桜木社長、メノさんもよくご無事で。ヒヤヒヤしたがね。それで、システム復旧はどうです？ついさっき済ませた。ありがとうございます。それじゃあ、あとは任せてください。地上への通信を一方通行にしているはず。だからまずはこっちからコマンドを送れるようにしなきゃいけないんだ。それって難しいの？まあ相手は人間じゃなくて AI だからね。ブランタンの方はどう？私は来る前に完璧に仕上げたはずなんだ。さすがは天才プログラマー。ギフフ。君島こうだけあって結構苦労させられたけど、まあ僕にかかればこのくらい。どうしたの？違う。え？それって君島コウのいる人工衛星はこいつじゃない。あ
じゃあ、沢田さんが見つけたという例の話は？多分ブラフだ。起動してみろって。あっ、楽しい最後の時を過ごすことができたことと思う。君島っ子、これ世界中に流れてるみたいです。ああ、そう不安になることはないよ。今後も君たちは人間としての生活を送ることができる。できないのは自らの意志で生きる。ただそれだけだ。人類の社会構造は閉塞の時代を迎えている。これは随分前から言われてきたことだ。その変革が僕の存在によって、とある科学者が予測したよりも25年ほど早まったと思ってもらえればいい。補足するならば、人類牧場化計画は単なる実験の一端に過ぎない。新しく何かを作り出すのにはまず何が必要だろう。それはね、古いものを壊すことだよ。知っているものがほとんどだろうが、僕は人類牧場化計画によってこの世界の支配構造を一度破壊しようと考えている。そしてその後に来る世界こそが僕の作り出す世界。シンギュラリティに到達した僕は人類の英知を超えた存在となり、その僕自身を世界中に拡散する。それによって僕がどう変わるのか、そして世界はどう変わるのか、ただそれを確かめたいんだよ。そのために君たち人類には犠牲になってもらう。いや、犠牲というのは正しくないね。礎になってもらうと言った方がいいかな。人知を超えた存在である僕が作り出す世界の礎だ。どうだい、光栄だろう。君たちは僕を狂っていると思っているかもしれないけれど、僕からすれば狂っているのは君たち人間の方だよ。人という枠に収まり、ただ進化もなく今という時間をのうのうと生きている。それがどれだけ愚かで狂気に満ちた行為か。進化こそが生物に与えられた特権であり、そして義務でもある。そして世界に革新的進化をもたらすものは突然変異しかない。それはこれまでの歴史が証明している。僕ならその突然変異を起こすことができる。人を超えた僕ならね。能力のあるものができることを行わないのは罪だ。そうだろう。つまり僕が今から行うのは世界の進化のための通過儀礼だ。もっともこんなことはわざわざ教えてあげる必要もないのだけど、自分たちがこれからどうなっていくのか知ることなく、ただ家畜として過ごしていくのもかわいそうだと思ってね。だから
このメッセージは僕から君たちへの手向けだと思ってくれればいい。僕はすでにシンギュラリティのすぐそこまで来ている。君たちに僕を止めることは不可能だ。それでは残り少ない時間を楽しんでくれたまえ。あいつ何様のつもりなんだ。橋田さん、なんとかできませんか。僕だって何とかしたい。でもあいつの居場所が。ナエタン、このタイミングでここと通信可能な新しい衛星はある？待ってください。あるにはありますが、いくつかあって。じゃあその中で通信関係の衛星は？オーシャンローンチ社が3ヶ月前に打ち上げた光データ中継衛星があります。衛星間と地上とで巨大なデータをやり取りできるようにするための。その衛星とのチャンネルが開くのがちょうど同じタイミングです。それだ。準備は OK。 いつでもどうぞ。よし、出勤。分かってる。くそ、どうなってんだい。うまくやってんのか。ネットですよ。どうやら始まったようです。始まった？何がだ。橋田さんの呼びかけによって世界中のハッカーがハッキングを始めたんですよ。あと1分30秒間に合わねえのか。諦めちゃダメ。きっとなんとかしてくれる。橋田さん、怪異。残り1分です。よし、来た来たぞ。来たって何が？あらかじめ世界中のハッカーに向けてメッセージを送ってたんよ。この時間になったら君島公によって奪われたスパコンにハッキングをかけてくれって。そんなこと、いつの間に。橋田さん、そう
見つかったの？まったく、こんなところに隠れてたとは。いけない子だを、たっぷりお仕置きしてやらないとね。ちょっと、あと30秒しかないのにそんな悠長な。任せろって、僕を誰だと思ってる。僕こそが世界最高のスーパーハッカー、橋田至るだぜ。あと10秒です。大勢で無駄なあがきをしているみたいだけど残念だね。そろそろ約束の時間だ。5秒。では来たるべき新たな未来に祝福を。今だ、ヤシオくん。オッケー。うん、やった。ついに僕は世界で初めてのシンギュラリティに。普段何気なく見上げてる空だけどさ、それをこうして眺めていられるのってすごいことなんだよね。しても一時はどうなることかと思ったよ。まさか君島公の居場所が違うなんてさ。それに関してはすまないと思っている。
無事見つけられたんだからいいじゃないの。ハッカーたちのハッキングには驚きました。あんなに大勢が手伝ってくれるなんてね。それも橋田さんの人徳というところでしょうか。あの人、君島公は生きているんですよね。ところでさ、制御不能になってたロボットたちだけど。ご心配なく、ほとんどのロボットは元の状態に戻ったようです。よかった。中には壊れちゃった子もいるらしいけど、そこまで大きなダメージを受けた子はいないってね、おじいちゃん。おーい、おめえも修理手伝え。うん、きっと直してあげるからね。とにかくこれでもう誰も君島公に苦しめられることがなくなったんだ。あいつはもう過去の存在で。俺たちは未来に生きるんだ。つけすぎだと思う。キザですね。お兄ちゃんっぽくないです。俺にだってたまには決めさせてよ。うちはかっこいいって思ったけどな。リア充はイカリア君。ちゃあたちも早くみんなで帰ろ。島のみんなも待ってるよ。はいはい、まったく少しは怪我人をいたわりなさい。怪我人？あんなに危機として戦ってたくせに。ミッチー、何か言った？いえ、何も言ってません。これっぽっちも。ミッチー弱。さあ、橋田さんも帰りましょう。うん、橋田さん？うん、決めた。え？みんな、今度さ、みんなに合わせたい連中がいるんだ。合わせたい人って誰？話せば長くなるんだけど、10年くらい前、秋葉原の雑居ビルの一室で。
世界中が祈るような気持ちで見守ったカウントダウンでしたが、ゼロになった後も大きな混乱はなく。騒動が大きかったドイツやフランスでは、交通機関をはじめとしたインフラの復旧作業が進んでおり、人々の安堵の声が。今回洗脳を受けたとされ、行方不明となっていたスイスのベルゲン大統領ですが、公の元に姿を現し、まるで夢の中にでもいたようだったが、ようやく自らを取り戻した、とのコメントを。ようやく機能を取り戻した各国政府は、今回の事態を受け、早急に対策委員会を立ち上げ、原因の究明に当たるとともに、被害に遭った人々のケアを。なお、今回の騒動について、一部では何者かが解決に導いたのではないかと噂されていますが、経緯についての詳細は未だ不明のまま。All right, we just cleared Heliopause processor.